さあ続きをやっていきましょう。なんとここでトラブルが発生しました。次の準備をしようと思ってね、いろいろ調べてたら、なんとねヘッドライトのこの電球の部分にね気泡が入ってんだわ。これは不良品だよね。ね、見るとこう、今見るとわかると思うけど、この4つがヘッドライトなんだけど、こいつとこいつはね普通にまあ透明。あ、だけどこれも良くないな。こんなとこに気泡入ってたらさ、ダメじゃん。多分ダメだよな。と、あとこいつもね、これはもうあからさまにこのヘッドライトのこの中にね、こっちは入ってないよね。けどこっちは入ってる。残念すぎるよ。ということで、これはタミヤに良品ですよと言わなくてはいけない。ちゃんと検査して梱包してねと。これがね、例えばうちのお客さんだったら対策諸問だね。全品検査だとかね、世の中そんなもんだよ。全品検査と、まあ本当ね、物によっては賠償金だよね。まあ今んとこね、賠償金を払ったことなんかねあるか、一回だけ会社ね。あれはちょっと俺は許せんかったけどね。なんか社長がいろいろやっとったから、まあ別に横で見てたぐらいだったけど、そんな大きい金額じゃなかったけどね。まあなんか何百万ぐらいで済んどったけど、まあでもなんかちょっと気に入らんかったな。なんか OK みたいな感じで通ったものが、要はダメですとか言って言われて、 OK って言ったじゃねえかみたいな感じでね、俺の中ではあったんだけど、あれパーツがない。まあいいや、目はまたにしよう。そう、 OK だったらいいじゃんかみたいな感じなんだけど、何のための検査だって言って、まあそれプラスね、やっぱり真ん中に照射が噛んでるっていうことで、照射なんていうのは保険屋みたいなもんだからね、それに対してね中間マージンもらってんだから、そこまで仕事しろよって俺は思ったね。すごい、何のための中間マージンだみたいな気がしちゃう。それなりのリスクはお互いに払ってほしい ね。不良品が出ればね、絶対うちはね作り直しみたいな話になるんだから、ね、その時はね責任持ってこっちが不良品対策としてね作らないといけないじゃないですか。そういうのがまたうちのね、しかも特急でね、納期をなんとか間に合わせるようにというか、迷惑をかけないようにっていう。で変わるか。前回ディノではここがねポキンと折れちゃったけど、さすがにこんだけ大きいと折れる理由はないね。これと、ああ、先にデカールをふやかそう。28と28これか。なんかね、ちょっと話の続きになっちゃうけど、そのね不良品っていうのが気に入らなかったんだよね。もう違うし、それうちじゃねえでしょっていうような、なんかもうちょっとね、なんかね以前でもおかしなことが多いんだよね。すごいなんかオタクが悪いんじゃないのか、ないのか、オタクが悪いんじゃないのかっていうのをすごい言われ続けて、でまあまあいやしょうがねえでとか思ってね作り直して、こうしたらどうも良かったみたいで、原因がどうもはっきりせんくて、結果的にじゃあその何もっとね調査したのかって言ったら、もうほとぼりが冷めて、ほとぼりっていうか、なんかさらにそこからのね、あのエンドユーザーみたいなところがもう、あ、じゃあ OK ですみたいなっったら、あ、もうよかったよかったみたいなもんで、原因を追求をやめちゃうっていうね、なんかもう本当言い方悪いけどクソどもだなと思ったね。なんかこっちになんか責任ばっかなすりつけて、あれはちょっとと許せんかったな。まあ許せなかったから結果としていろいろしてやったけどね、値段を跳ね上げるっていう、なんか値段を跳ね上げちゃってよ、イラついたから。やっぱりちゃんと誠意を持ってね、そういうところも接してほしいなって思った。なんか大きい会社だからさ、それをなんかオラオラ系でなんかやってきてね、
もうやってきやがってだな、あんなの。すげえ怒られてんの、これ。なんでこんな原因はっきりせんようなもんで俺怒られてんだろうとか思っちゃって。なんかおかしくねえかなと思いながら。よっ。まあ、そんなことも製造業っていうのは、まあね、やってる人はわかると思うけど。特にね、中間にどこかが立ってたりすると、やっぱりそういったところっていうのはそういう責任もちゃんと感じてやってほしいね。でもこの前ね、商社さんですごい頑張ってる姿をね、見せられて、なんかこう納期とかその納品先にごちゃごちゃ言われちゃったのかなとか思って、あのだけどこの人なんかね、結局右から左でね、急いでって言うから、あのうちにね、急いでやってもらえませんかっていう感じで右から左にただ行っとるだけかなとか思っとったら、なんかものすごい戦っとる姿を見てしまって、なんかちょっとあなたがそんなに頑張ってんだったらうちも頑張るみたいな気になっちゃったね、うん、いや、やっぱりそういうのは大事だな。まあそもそもその場に俺が行ったっていうのもおかしいんだけどね。なんか助けてくださいって言われちゃったから、まあそこで無理ですって言えなくてね。まで言うなら行きましょうと。なんか近くまで行きますからまで言われちゃって、これは何のパーツだろうってずっと思ってたらやっとわかった。ルームライトね。えい。あ、斜めった。あ、あ、あ。よっ、おいしょっと。オッケー。入った入った。よしよし。ああ、そうそうそう。さっきのデカール。忘れてた。もうダメだ、もういい加減机の上がすごいことになってる。よし、机の上がこれのこう向きにつけるわけね。うん、こう向きで向き合ってるよな。こう見てこう向きにこうつける、つける感じ。うん、合ってるね。よし、Facebook でつながってる方でフィギュア作る人がものすごく上手い人がいて、まあ名前出しちゃちょっといけないかもしれないから言わないけど、フィギュア作れる人って本当すごいなと思うな。なんか自分が一回そのね、車に人を乗せようと思って、カーモデルにね、とても残念な仕上がりになった覚えがあるから、なんであんなんできるんだろう。なんかもう見るところが違うんだろうな。前も言ったけど、やっぱりああいうのは女の人の方がうまいのかな、お化粧するからね。なんかそうやって考えると、やっぱりフィギュアが作れる人っていうのはなんか美的センスが高いんだろうな。まあ別に三好ぐらいなら行ってもいいかもしれないけど、小田さんっていう人ね、あ
あの人すごい、なんかフェイスブックに結構ね言葉と上げてて、それを見てるんだけど、なんかもうレベルが違う、なんかすごいリアルで、まあそれはね、なんか中にはエッチいやつもあったりするんだけど、なんかね出来が良すぎて逆にエロさを感じないというか、美的に見れるよね。まあああいうヌードの銅像とかとね同じで、なんだろう、エロ系エロスがないというか、あれはすごいな、ビビる。実際にその人が作ってるところ一回見てみたいね、どういう感じで作ってんだろうみたいなね。きっとためになりそう。ここまで作ってやっとなんかこのタミヤのこのキットでのデカールの封印、あの軟化剤のなんだろう、つけておける、置いた方がいいぐらいの時間っていうのが見えてきたね。これだけやってやっと見えてきた。もうクソクソなんて言っとったらなんかナミさん言葉遣い悪いって言われちゃう。すいません、チキショーっつって言わんとか。あ、はいはい、どこ行った。で、これをどうなので、あ、むずむず、あははは、あはは、はい、ちくしょう。よし。ん？ちゃんと貼る。いいか。いいかな。待ってんのか、これ本当にちゃんと。本当にハマってる？なんか無理に動かして、ああ折れた的な感じになりそうな気がして、あっつ。まあいいよね、別に広げることはないから。このままつけようではないか。向きを見るとでも合ってんだよな、向きというか傾き具合というか、こんな感じだな。 OK、 細かいね、パーツが。なんだろう、パーツが細かいっていうか芸が細かいね。いいね、こういうのすごく好きだな。なかなか自分でスクラッチして作るっていうことはないから、でもスクラッチして作る際の参考になるよね。こういう感じで作ると、まあこれをね、これはまあ12分の1だけど、24分の1の時にね作る時の参考になるね。こういう感じで、これをまだ小さいスケールで作るといい感じになるんだ的な。でもなんかよく考えたらこのキット大体1ヶ月で完成するね。まあほぼ毎日やってたけど、寝る前の2時間ぐらいかな。
まあ、土曜日は仕事だ。日曜日はごめん、すごいナチュラルで鼻かんでしまった。あの日曜日は結構ね、あの長時間やることが多いけど、土曜日ほとんど仕事なんだよね。出ないと仕事が終わんなくて、まあそんなことはいいんだけど、やっぱりそんな感じのペースでやっていくと、だいたい1ヶ月か。まあこんな今のね、まあ動画は、まあパーツをね塗装するのが大変だったかな。一個一個すごい時間がかかった。色分けしてね、結構真剣にやってたんだけど、よっと、すげえ時間かかったな。一気に全部塗ることできないから、本当に分けて、でまあ中にはマスキングしてみたいなこととかね、いろいろやってたんで。はい、今度はインレットマークをルームミラーに、ルームミラーのインレットマークだね。意外一旦磨いてつけてワイパーもか、手が汚れることは後にしよう。よし、これは一旦ここで止めておく。よし、ではどんどん作れるところを作っていく。今度は扉ですな。扉向こうだ。向こう置いてきちゃった。よいしょ。首が痛い。前かがみで首が痛いよ。こうか。これを、あっ、14。ああ、ここそうっすか。まあ後にしよう。ここのね、ここの丸、ここをね X の11で塗らないといけない。まあ筆塗りでいいかな。まあこれは最後に、最後まだ後でやろう。でプラス、あのデカールエアバッグって書いてあるやつね。接着してあげればいいでしょう。こいつも、うわ、なんか扉らしくなってきてかっこいいね。やっぱり24分の1と違って別パーツだから、リアルさがまたすごく増すね。かっこいい。なんかこれ思いっきり入っていかない。このままでいいのか。やっぱり、高級なキットっていうのもあるから、なかなかこれ実物見る機会がなかったから、それがねまた自分で作ることになってよかったなと思うね。うちのメンバーがね、今年の課題は、じゃあ毎年その要はね、なんだろう、順番、あのうちの G&カーズに入った順番で決めてったわけですよ。何を作るっていう。それで今回はね、うちのメンバーのバイク
作ってる大林さんっていう人がね、あのビッグスケールにしようってすごい心配だったんだよね。その大林さんすごいいつもね綺麗にバイクを作る人で、あのいいよビッグスケールつけるの作るのはいいんだけど、大林さんあなたはビッグスケール完成させれるのっていう気はしたまあだからね、あの去年の5月にあのホビーショーが終わって そこからもうすぐにあの1年、要は1年以内に作ればいいみたいな感じでね計画してやってたわけよ。だけど本当大林さん完成させれるのかなっていうちょっと心配をねずっと心にして、今ちなみに2月なんだけどね、大丈夫かな、できるのかなあの人。ああこういうパーツがやっぱり裏からこう接着剤が入れれるって嬉しいね。表から入れちゃうとね変なとこについてはみ出しちゃったりだとかするんだけど、表からこうやって入れれるとすごく嬉しい。こういうところから本来こうピッとこう入れてね、ちょっとこうボンドの跡が残っちゃったりとかねあるんだよね、やっぱりそういう事故がね。だけどそれが防げていい。まあ今ちょっとやらざるを得なかったからやっちゃったけど、でもうん綺麗に収まった感じがする。こういうパーツとかやっぱりあるとないとではリアルさが全然違うからね、いいわ。ほんとなんかね触っていくと思うけど、まあ定価の話をしちゃうとものすごい高いもんなんだけど、実際に作ってみるとそんなに高いもんでもないなっていう感覚が芽生えてくるね。こんだけ細かくてすごいディテールがねあってって考えていくとすごく、うん、やっぱりまあそれなりの金額っていうのもあって、あの真剣に作ることができるキットなんでとても楽しいしね。あこれ金属パーツ、使うのはえマグネット、えちょっと待ってマグネット、あここね、うん、マグネットね、印がない面を接着します。まイン星印が星印がない面を接着します、印がない面を、ああなるほど、そうかプラスとマイナスが N 極 S 極 N 極があるからか、C の 1CC のネジ C これが4ですね、1234でこう見てこう向きのここにつけての、やっぱりプラスチックだと折れちゃうからかな、ここの扉の開閉の軸になる部分ね、金属パーツで作られてます。あエビチリが食べたい、エビチリが食べたくなってきた。よいしょ。よし。マグネット。マグネットやろ。マグネット A。ここの柱につけといたんだよね。ここって言っても分かんないだろうけど。よっと。マグネット。
マグネットとこれだけしかないよな、確か。説明書の最後の方のページにね、こういう風にいろいろ説明があるんで、マグネット袋詰め、A は1個しかないね。よし、これを印がない方を接着します的なこと書いてあったな。印、あ、首が痛い。印、ネオジムだな。おい、ちょっと待って、印自体がねえんだけど。印のあるマグネットがどれかわからん。買った。おお、飛んでた。印がないもん。ちょっと待って、印がそもそもないんだけど、どこだよ印がある。ネジ、もう飛んでってなくしてしまいそうで。うわあ、だから印がないからさ、どこに印があるのよ。見落としてんのか。どんな印があるんだろう。そもそも印がないからどんな印かさえも、ああくっついちゃった。最後まで見ることもなく、こっちにくっつけようと。おい、ちょっと待って、マジで印がないんだけど。印がない面を接着しますから、印どれ。まいった。これなんか見間違えてんのかな。ま、見間違えてた。恥ずかしいね。だろ、A っていう袋に入ってる、書いてるよ。ちゃんと字読め。あれ、 A はどこに行ったの。あれ、 A の小袋、あれ、ん、あれ、出さなくてはいけない。 A のネジ袋しかない。いや、絶対どこにあるはず。絶対見落としてるだけ。やばい。まあいい時間になってしまったんで、一旦ここで止めさせてもらいますか。その間に遭難したあいつを探し出します。では一旦カメラを止めます。